ムムです。焼かない焼肉田舎屋へやってまいりました。焼かない焼肉どういうことなんでしょうか。ちょっと行ってみたいと思います。それではこちらご覧ください。焼かない焼肉七福神盛り合わせになります。いろんな部位がありますね、7種の。さあ早速食べてみたいと思います。この桃っぽいこの桃ですかね。こちらからちょっと食べたいと思います。じゃあちょっとわさびをつけていただきます。この醤油をつけていただきたいと思います。いただきます、しっかりと牛の味が口の中に広がりますね。続きまして牛脂の方いきたいと思います。牛脂食べるの初めてなんですけど、どんな風に食べればいいでしょうかね。じゃあちょっとレモンを絞りたいと思います。ちょっとレモンを絞って、はい、では牛脂いただきます。初牛脂です。人生初めて初牛脂です。口に入れた瞬間、この牛脂のこの脂が広がりますね。全然しつこくなくて、これはいいですね。美味しいです。牛脂うまいっすね。ではこれは初いただきます。じゃあちょっとこのスライスしたニンニクを置きまして、で醤油ですね、醤油をつけて食べたいと思います。結構弾力があります。ではいただきます。いただきます。思ったより柔らかい。柔らかいけどしっかりと歯ごたえがあって、全然臭くないし食べやすいですね。美味しいです。やっぱこれミノだそうです。ミノいただきます。ミノどうやって食べようかな。じゃあおネギをちょっと乗せまして、ちょこう薬味がねいろいろとあるので、こう自分の好みでね薬味をチョイスして味変するのも楽しいですね。ミノです。歯ごたえがあります。しっかりとあのなんていうかこのホルモンの香りというか、しっかりとしますね。これはタンですね。タンはやっぱりレモン。タンらしい、ちょっとプリプリとした歯ごたえがあります。では7種類目のこちらをちょっと食べたいと思います。いただきます。じゃあそうですね、ちょっとこの白髪ネギをちょっと添えましていただきたいと思います。よし、いただきます。これは柔らかいですね。もう一種類あります。こちらの方を食べたいと思います。いただきます。こちらはなんか、はい、ここにあのごまと、お醤油とごま油だったかなとかちょっと混ぜ合わせされているそうです。香りがいいですね、すごく。ごまがすごくアクセントが効いてて美味しいです。お肉もいただきます。
あ、うん、ももは牛って感じしますね、やっぱりね、うん、どの部位も味がしっかりと立ってますね、うん、食べてて楽しいです。はい、ではいただきたいと思います。じゃあこのユッケの上に鎮座している、おお、あ、あ、モテる、すげえ、これでも割れないかも、割れないぞ、あ、でもいけるかも、いけ、おー、どうでしょうか。いただきます。うわ、この濃厚ですね、この黄身が。ではいただきたいと思います。うーん、あ、最高、濃厚な卵とこの牛が絡んでネギのシャキシャキ感、うーん、あ、ほんのりこのごま油が効いてて食べやすくて美味しい、うん、こちら牛刺しになります。牛刺しの上にウニとランプフィッシュキャビアが乗っております。特製のポン酢でいただきたいと思います。いただきます。噛むとウニの濃厚さが口の中に広がって、ランプフィッシュキャビアのこの卵黄、あの魚卵のプチプチした食感が最高ですね。もも肉のこの上品さ、山の幸と海の幸のコラボレーションですね、うん、美味しいです。こちらがカルビ、そして隣が骨付きカルビ、そしてこちらのコクが赤身、そしてこちらがハラミ、真ん中が牛タンになります。おー、焼肉盛り合わせみたいな感じですね。カルビ焼いていきます。この焼き台もすごい変わってますよね。伊賀焼きの、なんていうか遠赤外線の焼き台になっているそうです。外はカリッと、中はふっくら焼き上がります。まあ、しっかり焼きたい人はもうちょっと置いた方がいいかもしれないですが、そんなに焼かなくても食べれそうな感じの色をしてますね。じゃあもうちょっとかもしれない。確かにこう焼き目のつき具合が違いますね。鉄板、普通の鉄板と。ではいただきたいと思います。カルビー、ではカルビーをいただきます。特製の焼肉のタレにつけまして、うん、うん、あ、もうカルビの、噛めば噛むほど脂がこう広がるね。このなんというかお肉のこのうまみ、美味しいです。うん、これ骨付きカルビになります。はい、いただきます。うん、ふっくら仕上がっております。美味しいですね。いただきます。骨付きカルビ、よし、お、あ、まあ、我々の牛乳上で、うん、ツイッターで言ってる、あ、うん、うん、店員が骨の際がプリプリしてますね。よく焼いてくださいって提供するんですけど、うん、ヤンニョムの大丸ホルモンになります。そしてこちらがニンニクの大丸ホルモンになります。焼きます。焼けたら下げていい、ファイヤー、ファイヤーするやつちゃうかな。
あ、もう珍しいな。日本リリースのアラブが多いですね。たまになんかよっぽどこれ良さそうやなっていう時は出る。はい、いただきまーす。大丸です。脂身がいいんですね、これ。おお、うん、よく焼いて召し上がってくださいと言わないとダメです。おいしいです。脂身がね、中に入っていて、うん、全然あの癖がない、うん、まだですか？はい、いきます。お、すごい、なんかとろけそうだわ。おお、素敵素敵。これはもう半 OK ですか？ OK OK。 あ、もういける、もういける。綺麗、まあ、両面綺麗に焼けました。素晴らしい。ちょっと待ってください。で、卵をちょっと、これね、なかなかこのいい卵なので割れないんですよね。お、来た来た来た、来ました来ました来ました。卵をたっぷりつけて、こんな感じですかね。いいんちゃいます、これ。はい、ではいただきます。うん、うん、柔らかい。うん、何やろ、もう何を食べているのか、もうどこにいるのかがわからないぐらい、もう夢の世界に連れて行ってくれる焼肉ですね、焼きしゃぶです。うん、おいしい。うん、まだ来ます。はい、よし、では卵をいきますね。いきます。あ、やばい。行ってもうた。おお。さっきこんな感じで食べようかな。あまり混ぜすぎると。ではいただきます。やっぱ締めは米を食べないとね。あ、おいしい。うん、おう、うん、だしが凍っているので、この凍っているだしと一緒に麺を絡めて食べるのがいいみたいです。ではちょっとこれ避けて、はい、おお、いただきます。まずですね、この、まあ、焼かない焼肉のメニューが結構あって、それでなんか飲んだりとかするのもぴったりやし、あと焼いてで締めにご飯を食べるのもいいし、なんか本当に自分の中でいろんな食べ方のできる、そんなあのお店だなと思いました。ぜひここに来て、オリジナルの自分のメニューの組み立てをしていただければいいかなと思います。美味しかったです。